キチャンネル。ちょっ、こんにちは。さあ、パ・リーグの2ヶ月過ぎて総チェックということで、はい、まあね、セ・リーグやりましたけども、はい、パ・リーグ、まあ、パ・リーグはね、うん、1ヶ月前はオリックス、ソフトバンク、ロッテ、西武、日本ハム、楽天って言ってたのよ、はい、でその時何言ってたかっていうと、うん、1位オリックスは何気に投手陣が最低っていうね、はい、若干ちょっと打ち込まれてたりしてたんでね。で続いて、ソフトバンクはもっと独走するのかと思ったら案外しないねっていうね、うん、はい、でロッテは、この勢いは長く続かないっていう言ってましたよね、はい、で4位西武は下位チームの中で一番上位に行く可能性あるっていう、うん、で日本ハム課題は先発、はい、で楽天チャンスに打ちましょうっていうね、はい、ところを言ってきてましたけども、なんとですね、あの下位のチームの中で一番上位に行く可能性あるって言った西武がですね、はい、5位に転落します。はい、で4位の西武と5位の日本ハムが入れ替わりましたよね。そう、はい、で楽天は一緒 で、はい、でロッテはこの勢いは長く続かないって言ってたのに、うん、ずっと1位だったからね、はい、で昨日もちょっと負けて2位に落ちたけど、はい、そうちょっと交流戦でね、うんうん、続いてるのかな。続いてるんじゃないですかね、うん、でオリックスはね投手最低って言ってましたけども、はい、その時1ヶ月前はね防御率 3.21、うん、で先発防御率が 3.07、うん、リーグ防御率が 3.42 だったのに、はい、防御率オリックス 2.82 で現在パ・リーグ2位になりました。あ、上がりましたね、はい、先発防御率も 2.64 と4歩ほど良くなって、リリーフ防御率も 3.11 と3歩ほど良くなって、うん、全ての面において投手陣が改善されました。お、まあ、宮城もいいしね、はい、山本もちょっと休んでたけども、うん、でまたそこからね登板したら、いい形のピッチングになったし、はい、何気にねちょっと投手陣安定してきたなっていうね、うん、で田島は楽天戦だけにもめっちゃ強いしね、はい、負けないっす。楽天戦だけにめっちゃ強いの、負けないんだもん、ずっとね、はい、もう楽天キラーですよ、うんうん、で、被打率はね、はい、2割2分9厘だったのが2割1分9厘と下げてますし、はい、でクオリティスタート率も 53.33% だったのが 56.60% と良くなって、うん、でもちょっと援護率は下がってんのよ、はい、4.08 だったのが 3.97 と若干ね、うん、はい、でもしっかりねそこら辺は投手陣しっかり改善されていく中で、うん、打撃陣チーム打率2割6分1厘と、うん、ちょっと一部下げてる、はい、だって杉本とちょっと森いなかったか、ね、あ、そうですね、うん、そこら辺がね、うんうん、でも紅林が出てきたりとかして、はい、よくなって、まあ、野口も一回落ちからまだよくなってきてね、はい、で茶野は引き続きいいし、うん、ゴンザレスもなんか打ったり打たなかったり、ね、いいのか悪いのかよく分からへんっていうね、はい、で何気に若月も結構頑張ってるし、うん、ねっていうところで、うん、で OPS、うん、OPS は7割6厘と、うん、まあ、若干下げてるねやっぱりね、はい、で得点圏打率2割9分6厘、うん、だったのが得点圏打率3割2厘と、うん、チャンスで打つようになって、はい、得点圏打率3割台っていくよな、うん、すごい普通に考えてね、うん、で、代打成功率は2割6分7厘と、うん、前回の2割6分3厘より4厘上げてて、うん、代打の成功率もいいと、で犠打もしっかり決めて、うん、でもちょっと盗塁成功率が低いんだよね、うん、6割1分8厘とパ・リーグ5位だから、はい、もうちょっと上げたいね、はい、でもまあまあやっぱ安定してきたね、いや投打のバランスがいいですね、めちゃくちゃいい、まあ、打つのもちょっと下げたけど、うん、ちょっと下げただけで、はい、もともとめっちゃ良かったからね、でこうで打率がちょっとこうなっても、うん、投手がこう上がってるんで、上がって、うん、めちゃくちゃ今、うん、最高のバランスだね、はい、何気に、うん、オリックス、はい、いい状態です、いいですね、まあ、さすが今1位ですか、そうだね今1位、はい、さすがこう上がってきたね、うん、はい、山岡も何気に勝ちつかないけど、うん、内容いいからね、そうですね、うん、で山崎幸男も良くなってきて、はい、で立場はまあいいし、うん、で山本もいいし、うん、宮城もいいみたいな、山下俊平だ、これ、はい、いっちゃうね、うん、オリックス山脈、うんうん、オリックス山脈、オリックス山脈どういう山なんですか、山本、山岡、山崎、山下、山崎、山下、山崎、富山？ん？山足？山足？山足もいるだけだよね。そうですね、いるから、うん、はい、うん。山田もいる。あ、山田。あ、そうそう。そう。山田左ね。はい。もういるよ。はい、います。その前もこの動画なんか動画で言いましたよね。このオリックス山脈。私全部言いました。で、その山脈の並ぶ下に、はい、紅林とか林が、はい。林がね。森。森。いるから、うん、うん、大自然です、ね、大自然、うん、月がいますか、月、はい、月、
若月、わー月が照らして大自然、うん、でその森と林を抜けると、はい、茶畑が茶畑ですね、あ大事、静岡だから、うん、大自然、はい、茶畑、うん、そうそうそう、茶畑あってからの、はい、うん、杉、杉林、ね、うん、ほんでこれね、やっぱり胸作らなきゃいけないから胸胸ちゃんと胸作っていかないとね、畑もちゃんと、そうですね、うん、胸もいて、はい、であるでしょ、何ですか、お宮もあるから、トングお宮もあるからちゃんと全部お宮も全部揃ってますね、うん、で、うん、その先には、はい、平野が平野っていう平野が広がってて、家も建てれるから、うん、平野茶畑もありつつの平野が広がってて、で長川で川流れてきてて、はい、平野があって、はい、完璧やな、うん、大自然ですね、で真ん中に中島っていう島があるんでしょ、はい、で全部掌握してるっていう、はい、すごいね、さすがやな、オリックスすごい、うん、まあでもオリックス本当バランスいい、いや本当にいい、うん、いい環境でした、うん、はい、で次ソフトバンク、はい、2位っていうところでね、うん、あ違う、今ロッテが2位だから、ね、うん、ロッテ2位っていうところで、はい、まあ、チーム打率が2割2分7厘だったのが2割3分4厘と、うん、やっぱり全体的にちょっと上がってきてるんだよね、うん、ポランコも打ち出してきたしね、はい、チーム防御率が 2.85 だったのが 2.79 と良くなってきて、うん、で先発防御率がでも 2.47 だったのに 2.63 とちょっと悪くなってるんだよね、うん、まあ、佐々木朗希がちょっと休んでたっていうのもあるかも分かってる、ね、だからリリーフデーとかもね、うん、ちょっとしてるっていう、でリリーフ防御率が 3.51 と、うん、めちゃくちゃ悪くなってるんだよ、はい、リリーフ防御率 3.06 だったのに、まあもともと悪かったのに、はい、もっと悪くなってて、うん、でクオリティスタート率は 48%、はい、だったのが 55% と、うん、まあ、上がってきてるんだよね、はい、で援護点も 3.00 だったのが 3.64 と上がってきてるから、うん、ロッテもねやっぱバランスいいんだよね、はい、でもその中でやっぱね代打成功率っていうのが1割4分3厘と低かったんだけど1割2分8厘ともっと低くなってるから代打いません、はい、誰も でもエラーの数は12個と一番少ないんだよ、はい、だからやっぱりロッテがやっぱりね、まあ、このね、この勢いは長く続かないって言ったんだけども、はい、ロッテがここまで状態良かったのは、うん、もうすべては、うん、フォアボール出してくれて相手がミスしてくれて、はい、それをついていくっていう、うまくそれを手にして、そうそうそう、だからそれをついて得点につな、うん、ね、げていくっていうところの力はあるし、うん、楽天戦でも、うん、何回ワイルドピッチするんやみたいな、はい、全部でエラーしたりとかっていうね、だからその相手のミスを得点につなげて勝ち切るっていうね、うん、オリックス戦はゴンザレスがいいところで、はい、フライ落としてタイムリー、フライ落としてタイムリーっていうところで、はい、取ってたらタイムリー生まれてないし、ね、ホークス戦、うん、ペイペイドームで、はい、2試合で22四死球だからね、はい、どんだけフォアボール出すんやみたいな、そうですね、っていうところで、うん、まあ、そういう選球眼の良さもあるけども、うん、相手のミスをついて勝ってきてたから、はい、だからそこがね、相手がミスしなくても自分たちでチャンスを作ってそれをもぎ取っていけますよってなってくると本当の強さだと思う、うん、はい、だそこがどうなるかだね、うん、っていうところはあるけども、まあまあいい形でね、その相手のミスをついていくっていうところも大事だからね、はい、つけたいチームもいるからね、うん、それとね、佐々木朗希も帰ってきたし、はい、で先発はね、佐々木、種市、西野、小島、うん、で、メルセデス、うん、で、非常にバランスも取れてるし、はい、ちょっと後ろが沢村劇場が、うん、ちょっと今2軍に挑戦になるけども、はい、ペルドも増田はいいからね、うん、で西村はまだ日本ハムから来て防御率 0.00 だし、はい、坂本もいい感じだから、うん、そういったところでは非常にバランスいいからオリックスをね追随していくっていうのはあるけども、うん、やっぱこのね大草原みたいなのが、ね、はい、作れないでよ、あ、まだそこまでのロッテは、うん、だって山脈いる、山脈ちょっとこじんまりしてんのよ、もう村的な、はい、ちっちゃい島とか、はい、田んぼとか岩とか、うん、こうなんか繋がってないよね、はい、全体的にちょっと、うん、オリックスちょっとバランスよくこう、うん、ちょっと小さい町感があるよね、はい、でもまあまあいいか、だからやっぱ自力つけていきたいね、はい、で現状、3位、ソフトバンクっていうところでね、うん、チーム打率2割4分3厘だったところが、チーム打率2割4分5厘とまあまあ、変わってないっていうね、上がりました、うん、ちょっと上がって、うん、で防御率 2.99 が、3.24 と、お、防御率がちょっと上がってんのよ、はい、で先発防御率が 3.25 だったのが 3.42、はい、リリーフが 2.56 だったのが 2.96 と、はい、とちょっとピッチャー陣が、うん、いやでもさ、ちょっと藤井も疲れてきてるしな、球の切れっていうところで言うと、うん、まあ、大関はね、負けても完投みたいな、はい、頑張ってきてるけど、で石川もバタついてるしな、うん、和田が一番安定してんちゃうかっていうな、これは、うん、手当たったけども、
であとリリーフオスナいなくなって若干バタついてんな、うん、あとクオリティスタート率 40.74 で低かったんだけども現状クオリティスタート率あの 38.78 ともっと下がってるからね、はい、だからリリーフに頼ってるのがえげつないね、うん、で援護点は 3.68 だったのが 3.88 だから、うん、援護点は上がってんだけどね、はい、やっぱちょっとピッチャーだね、うん、ここどうにかしていかないとっていうね被打率も2割3分2厘と4位だもんね、うん、あそうなんだパリーグはいだからそこら辺はちょっと気になるねちょっと投手陣だねちょっと盤石感がないですもんね今そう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 だから打つのはね、うん、2割4分5厘ねでもホームラン数が29とソフトバンクズ最下位だから、ねうん、パリーグそうなんですか、うんまあ、確かに打つ人があんまりいないですね柳田選手とかロッテより低いのよ、うん、でツーベースも68本と少ないのよへー確かにそんなにバッターだな、うん、OPS 6.57 はロッテより低いからね、うん、3位、はい、で得点圏打率2割4分4厘っていうのは、うんパリーグ3位、はい、だからそういったところでも若干ソフトバンクね、うん、苦しいねそうですね、うん、ちょっと投手陣もうちょっとしっかりしていかないとっていうところはあるね、うんはい、ちょっとこのままだとオリックス第300に持っていかれちゃうね、うんはい、で続いて4位日本ハム、はい、日本ハムはチーム打率が2割2分9厘だったのが2割2分8厘と、うん、ちょっと1厘下がってんだよ下がったんですかそこれでも下がってんのよ今打ってんなって、うんはい、で得点圏打率が2割6分2厘とパリーグ2位なんだよ、はい、だから得点圏でめっちゃ打ってきてんのだからチャンスを作ってね、うん、バント成功率あの時 100% だったのが、はい犠打成功率まだ 9割5厘と、まあ、ロッテに次いで、高い数字っていうのはあるけども、はい、ちょっとエラー28で多いのよ、うん、ここら辺がちょっとね、はい、だから大味に勝つけども負けるっていうね、うん、ところがあるからそこがちょっと気になるっていうところと、はい、で防御率が前回 3.17 だったのが 2.90 と改善してきて、うんはい、先発防御率も 3.47 だったのが、うん、なんと 2.98 と2点台でリーフ防御率は 2.63 だったのが 2.74 若干ね、はい、一部ぐらい上がったかなっていうところで、うん、先発が最近安定してんだよね、はい、めちゃくちゃ多分5月とかめっちゃ先発いいのよ、うん、先発防御率、はい、だって伊藤大海も状態上がってきたし、はい、でアンダーソン鈴木、うん、もういい形で来てるし、うん、で上沢、はいね、で北山がね、うん、先発に回っていいのよ、はい、リリーフの方がインクちゃうかと思ったらめっちゃいいじゃんそうですねで加藤でしょ、うんっていうところでは先発がめちゃくちゃいい感じになってきてるっていうところと、うんはいまあ、田崎正義が後ろになって、はい、宮西もいい感じだしね、うんうん、このリリーフも、まあ、バタバタする時あるけども、はい、あの田中正義が後ろになって、うんまあ、いい感じかなっていうね、はい、で止まりましたね、うん、でクオリティスタートが 51.85% と、うん、あの3ポイント、上げてて、うん、被打率も2割4分1厘だったのが2割3分8厘と、まあ、打たれてないんだよね、うん援護率が 3.39 だったのが 3.48 とおお上がってるそう援護も得点圏で打ってるからそうそう援護も上がってきてるっていうところを考えると、うん、いい感じになってきたんだよね、はい、だからそこら辺がねこの今の4位っていうところにねチームが上向いてる感じはすごく見えますもんねそうそうでもやっぱミスが多いから、うんまあ、こう勢いだったら強いけども、うん、なんか脆さもあるところが今後のね、はいうん、あのシーズンの課題になってくるかなっていうねで課題は先発って言ったところが、はい、やっぱ課題の先発が良くなってきてるから、うん上に来るよねそうですねでオリックスも投手が最低って言ったと良くなってきてだから改善してるからこれ俺が言ってることねあながち間違ってないのよそうですねこのね、うん、課題って言ってるところをクリアしてきたら上がるんだから、はい、それ実証されてるね、うん、でなんと5位が西武ね、はい、あのチームの下位チームの中では一番上位に行く可能性があるって言ってたのに、うんはい、でそれいなくなると思わんやん、まあ、ゼロになると思わんやんまあそうですねそんなホームラン打つやつが、はい、主力がはいでもう多分今シーズンいないやまあまあこのままもうまま行けば、うん、そんなん予想できる、まあ ね、そんな情報俺も知らんかったやん、うん、そりゃもうこれなくなるよねまあそうですねホームランが何十本かなくなりますからねそれはきついよね、うん、まあその中でよ、はい、西武は打率がねチーム打率2割4分8厘だったのが2割3分1厘と1分7厘も落としてる結構落ちましたいや落としすぎやろっていう、うん、で、OPS も6割3分3厘と4分3厘落としてるんだよで得点圏打率が1割9分7厘ともともと低かったのに1割9分2厘とそれでも落としてるもっと下がってるそりゃ無理やでっていう、
でエラーが24個っていうところで、うん、今パ・リーグ3位、はい、でもピッチャー良かったじゃん、うん、出だしね、はい、で西武のチーム防御率が 2.79 だったのよ、はい、それが今なんと 3.08 あら上がってる。で先発防御率 2.70 だったのに 3.28、はい、でリリーフは 2.99 だったのが 2.70 と良くなってんのよ、うん、だからあじゃあリリーフ以外全部数字的に落ちてる感じですか。でクオリティスタート率、うんね、あの 66.67% だったのが 60.78% で悪くなってるし、うんはい、被打率も2割1分クリーンだったのに2割2分3厘と打たれちゃってるし、うん、で援護点、308だったのに、2.86 に落としちゃうし、はい、そりゃもう落ちるでっていう、まあ、全部の数字がほぼ落ちてますからね、軒並み全数字落としてんのよ、うん、まあでも源田も復帰してきたしね、うん、最近あと高橋コーラでも勝ってないっていうね、はい、だからちょっと今厳しい戦いやな、苦しくなってはいますね、うん、でおかわり君もめっちゃ打ってたのにいなくなってるじゃん、うん、今怪我してね、はいうん、これ厳しいな、まあもう一回立ち返ろう、はい、投手陣もうちょっと数字上げよう、うん、ここやな、うん、とにかくやっぱり先発が改善していかないと上に行かないから、うん、とにかく先発を改善しよう、はい、そしたら若干打てなくても上がるかもしれない。若くていいピッチャーは多いわけですからね、うん、ここまで全部が数字落としてるチームなかったからね。そうですね、うんうん、ちょっとどっか落ちてもどっか改善してましたからね、うん、ちょっと厳しい。だからまずはもうちょっと先発の安定から図っていくしかないね、はい、なんとか投手陣でっていうね、うんうん、で最下位楽天、ねはい、チャンスに打ちましょうっていうところで今のチャンスに打ててるようには思えない。結局ホームランで点を取るっていうね、はい、であのミスして自滅っていうところがあるけども、はい、ちょっと数字で見てね、はい、検証していきましょう。はい、打率、2割1分3厘、うん、現状2割1分3厘、全く一緒です、はいはい、でホームランが多いっていうところを言ってましたけども、うん、現状ホームランが、39本と、セリーグ3位まで落ちてます。パリーグ3位、あパリーグ3位まで落ちてます、はい、でヒットの数も、234本と、パリーグ最下位でございます、はい、でツーベースも53本とパリーグ最下位でございます、はい、で出塁率っていうところが、うん2割9分クリーンとパリーグ4位でございます、うん、OPS 6割2分8厘と、はい最下位でございます、はい、で得点圏打率2割8厘で5位です、はい、先発、防御率が、はい3.50 と3分悪くなってます。悪くなってる、はい、3割2分だったんで、はい、先発防御率2割7分1厘だったのが、3割3分2厘とリリーフですか。先発です。先発が、はい、6分あるからやってます。はい、あ先発そんな落ちました、はい、リリーフ防御率3割8分だったのが4割1分になってて、3分落ちてます。 4.1 ですね。 4.10 だったのが3点、あ良くなってる、あ上がってるよ、よかったよかった。リリーフ防御率は良くなってる、はい、でも先発防御率は6分上がってます。落ちちゃった、うん、で、被打率、うん、被打率が2割3分7厘打たれてます、はい、でクオリティスタート 51.72% が 51.02% なんでちょっと悪くなってます、うん、で援護率が 2.71 とちょっと上がってます。お援護率ちょっと上がった、はいちょっと上がってます。援護点唯一の100点未満です。まだ100点未満ですか。はい、で、被打率は、パリーグ1位一番打たれてます、はい、全体的に数字がやばいです。いい数字がちょっとあるよ。リリーフ防御率良くなってるから、あそうですね、うん、そこだけちょっと改善されてる、そう改善されてるけど、うん、はい、全体的に連打が出ない、はい、勝負どころでミスします、はい、得点源はホームラン、はい、そうです。で先発が若干最近試合を壊しがちです。はい、そう元々は先発が頑張って作ってリリーフを落としたんですよね。そう、どうする。もうこれもうこっちが聞きたいです。どうしたらいいですか。いや点取るのって難しいじゃん、はい、そんな簡単じゃないじゃん、うん、まずは点取らない、取られないようにしなきゃいけないから、はい、立て直そう、はい、先発、あとちょっと、はい、ワイルドピッチ多いって。ああそうですね、うん、キャッチャーマジブロッキングちゃんとしよう、うん、コーチも含めて、はい、そこ、はい、無駄にスチングいさせて、うん、無駄に点取られてんだよ、うん、これ本当の無駄な点だから、そういうので防御率とか上がってる可能性あるからね。そうですね、うん、ワールドピッチャー防御率ね、もったいないですよね、もったいない、うん、だからキャッチャーのブロッキングちゃんとさせよう、はい、まずそこからやな、はい、そしたらよピッチャーがもうちょっと低め投げれるかも分かんないじゃん、はい、これが原因かも分かんないよね。おワンパン行くと反らしちゃう、うん、いやランナーいると低めに投げきれない、うん、高め浮いちゃう、うん、打たれちゃう、はい、防御率悪くなる、失点する、うん、低めに投げる、ワンパンする、うん、止められなくてワイルドピッチ、はい、これだな。ちょっと悪循環、うん、だからキャッチャーのブロッキングからやこう、はい、これによってもっと
低めにちゃんと投げれるようになるかもわかんなくなったら、はい、あの良くなってくるじゃん、はい、ピッチャーの成績は、うん、だまずそこだね、あのブロッキングちゃんと練習させよう、はい、楽天はお願いします。ワールドピッチ、ワイルドピッチパスボール、はい、バッテリーエラー少なくしよう、まず、はい、あと守備のエラー、はい、守備のエラーがこの時14だったのが、うん、現在27だから同じ数増えてるからね。おオリックスなんてまだ13、ロッテなんて12しかしてないから、はい、この1ヶ月前よりも少ないのよ、はい、で今パリーグ5位だからね、日本ハムに次いで楽天エラー数多いから、うん、でここミス減らしましょう、ミス減らそう、はい、であとダブルプレー多いから、うん、あのもうバンドきっちりとかちょっと作戦ちゃんとしよう、はい、そこだね、はい、盗塁成功率はね7割6分5厘とね、うん、今年は盗塁多いんですもんね、セリーグ3位、あパリーグ3位、はい、そうそう、だからそういったところアグレッシブにいってるからね、はい、だからアグレッシブにいくところはいく、ちゃんとやらなきゃいけないところはちゃんとやるっていうところで引き締めていこう、うん、はい、これだね、はい、頑張ってください私あの聞いてて何もできないんでチームのためにそうだね、はい、だからあのパ・リーグオリックスはもういい感じだから、うん、ちょっとバランス保ってていいと、うん、でソフトバンクはあのちょっと先発、はい、ちょっと頑張っていかないとっていうね、うん、でロッテは相手がミスしなくても勝てるように自分たちでチャンスメイクして勝っていくようにしましょう、はい、西武もね、まあ、だから先発ね、はい、うん、で日本ハムはエラーとか多いからね、うん、そういったところミスを少なくしようっていうね、はい、で楽天はもうブロッキングからって、はい、お願いしますっていうところです、はい、まだ1ヶ月経ったらやりますんで、はい、その時どう改善されているのか見ていきましょう、はい。